沢城さんと宮野さんといえば、うん、恋人コントごっこが有名ですよね。有名なんだ。これ私なんかね、でもいっぱい送ってきてくれたの。そんなやってないよ。そうなんだから、そんなやってないのに、うん、なんでこんなになのかなと思うんだけど、ただ私たち本当にそんなやってなくてさ、うん、だってあれでしょ、デュラのイベントの時だけでしょ。あれです。初お披露目ですよ。初お披露目ね。まあ、そんなやってないって言ったけど、うん、現場ではずっとやってんだけどね。しかもみんな知ってたよ。バレてる。私たちが暇になったらやるっていうの知ってた。そうなんだよ。うん、私たちがお仕事サボってるみたいじゃない。そうすると、うん、今日ずっと暇ってことになっちゃった。ね、おかしいじゃんね、それは。別に暇だからやってるわけじゃないよね。そうだよ。楽しんでやってるわけなんだから。そうだよ。じゃないとこのラジオが危ないよ。ずっと恋人コントなんだから今回。ずっと暇ってことになっちゃうよ俺ら。なんかね、私はね、あの多分イベントの時に自分の立ち位置をすごい困ったことをよく覚えてるの。なるほど。あの花形はあのかなちゃんがいるじゃない、花澤かなちゃんがいて、うん、ほうほうほう、で男の子たちは男の子たちで面白いんだけど、ほうほうほう、さてでは最初さんは今日どこにいたらいいのってなったら、そんなん気にしなくていいのに、困ったーってなってなってなって、うん、もうこれは宮野さんにちょっかい出すしかないと思って、使うな使うな俺を、確かちょっかい出して